ミセストランスジェンダーダイナチャンネルの高橋ダイナです。今日はトランスジェンダーのリア友第3弾ということで川上梨沙さんにお越しいただいています。ようこそ。どうもこんにちは、よろしくお願いします。お願いします。いつもトランスジェンダーのリアルということで私の、視点でお話をさせていただいているんですけれども、トランスジェンダーをね、多角的に皆さんに知ってほしいなということでこの始めた企画なんですけれども、よりリアルに知っていただけたらいいなと思っているので最後までご覧ください。ダイナチャンネル、簡単に自己紹介をお願いできますでしょうか。はい、どうもこんにちは、リッサです。淡路島で芋屋やってます、よろしくお願いします。あとですね、語り部 YouTuber といたしまして、トランスジェンダーのリアルであったり、あと乗り鉄系のなんか旅番組ですとか、ラジオですとか、こういうトランスジェンダーのこうリアルを伝える冊子というのをですねやっておりまして、小野あんりさん、遠藤まめたさん、松尾あき子さんなどと一緒に作らせていただいております。またよかったらどこかで見つけてください。よろしくお願いします。これは、はい、なんか簡単に手に入れたりできるんですか。これがですね、どこに行ったら、そうですね、なんか NPO 法人の教育機関で、NPO 法人のそういう団体であったりとか、教育機関であったり、そういうところで、見ていただけます。あと男女共同参画センターでしたっけ、なんかそういうところで、いただけます。また詳しくはですね、トランスジェンダーのリアル公式ページありますんで、そちらまたチェックしてみてください。ちょっとね、リサさんの、はい、もうちょっとなんかプライベートなお話をね聞こうかなと思って。プライベートな、うわーうわー、すごいプライベート。はい、まあベタなんですけれども、ご出身とか家族構成とか、教えていただけませんか。そうですか、わかりました。そうですね、なんか言葉も大阪弁で、もうぜひぜひ。ほんまにありがとうございます。大阪です。はい、で家族構成なんですけど、父母がおりまして、下に2人弟がいますね。3人兄弟の一番上です。今結婚して嫁いで淡路島の方にいるんですけど、淡路島では、義理のお父さん、夫、その弟みたいな感じで今4人で生活してますね。そうですね、はい、結婚されていらっしゃるんですね。はい、じゃあもうちょっと聞こうかなと思っていて、リサさんもね、私もね、トランスジェンダーじゃないですか、一応なんか全然見えないんですけど、リサさんはいつからこう女性化を始めましたかっていう質問と、始めた時、始めた後でもいいんですけど、家族の反応とか理解っていうのはどんな感じでしたか。私がですね、女性化始めた18歳からなんですけど、高校出てですね、ちょっとしてからですね、でニューハーフの世界に、当時女性になりたいとか概念がね、当時はなかったじゃないですか。特例法前やったんで、だから男でもない女でもない、ニューハーフっていう生き方しかなかったんで、ニューハーフになりたいねみたいな感じでこう親に一応言ったんですけど、感動されましたね。なるほど。今はどうなんですか。今ですか、もう今仲良くさせていただいて、今実家のお仕事をね、お手伝いというか実家のお仕事が今やなんで、その流れで今させていただいてて、そうですね、今までに4回感動されております。わ、多いですね、4回って、4回、次5回目いつ来るんかな、ない方が女性化を、始めて、家族のこうご理解が得られなかったという認識なんですけれども、その始めた頃にね、いろいろとこう、私はすごい大変なこともあったんですけれども、こう埋没するため の、 そのボイストレーニングとか、あと見た目とか、あと本当に今と全然違う感じだったので、整形をするとか、リサさんはその女性化を始めて、どんなことなんかこう大変なことでありましたか。あ、そうか、ニューハーフって道を経てないんだ。あ、そうですね。あ、そうか、私は当時そのトランスジェンダー、トランスジェンダーみたいなこういう生き方っていう時に、なんか大体ニューハーフ、夜の仕事しかなかったんで、なかったわけじゃないんですよ。だけどその一般的にその知られて共有してない、うちらの中でも、だから、イコールそういう仕事なんやみたいなところがあって、水商売か、それこそね、水か風かみたいな感じで、どっちかかみたいなんでね、水か風か、私はちょっとね、どっちかっていうと、風はちょっとハードル高いなと思って、水の方に行ったんですけど、
やっぱりですね、まずその高校生で卒業してあんまりまともに働いたことないのに急に接客業なんですよ。だからお客さんを楽しませる接客みたいなのが全然できないし、これそのお酒もまず、まあ、未成年なんで飲めないですけど、だけどそういうのもろくにできないで、ダンスもそんな私18からニューハーフ入って始めてるんですぐ踊れるわけじゃないから、やっぱりもうずっと最初の頃給料泥棒とかね言われてて、もうあんたいつ辞めんのみたいな、ね、もうあんたあれ仕事できひんのやったら早男に戻りやみたいなこと言われて、やっぱそんなんでしたね。やっぱりそれが最初辛かったですね。で、まあとだんだんこうね、体をこう変えていくわけですけども、まあ、必死にこう貯金してね、お給料から、衣装とかあるじゃないですか。衣装とかだけはお金かけて、あとは質素にしてお金どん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 貯めて、玉抜いて胸入れて下を切るみたいな流れに行くんですけど、やっぱりその中でやっぱりね、性転換をするっていうのがまたこれもこれで一般的ではなかったんですよね。なんかね、それもそのなんで性転換をすんねんみたいな、手術すんねんみたいな、それもやっぱ女の子になりたいとか自分の体はこうじゃないんだみたいなことを言えない、そういう風な空気感だったんですよ、ニューハーフの業界って。なんていうのかな、そういう風なやっぱり気持ちに嘘をつかないといけないみたいなところがあって、それをやっぱり嘘つかへんと、あんた何言ってんの、何勘違いしてんのみたいな、そういうのを言われてしまう。だから当時はそのセクシーショーという全裸になって踊るショーがあったんですけど、それに出るためみたいな、もうそろそろ出る人がいつも固定化してきてるから、もうお店のために切りますみたいな、そういう風なのをこう演じないといけないみたいな、そういうのが辛かったですね。同じというかニューハーフとして暮らしている中で、仲間、うちでのその理解というかその認識というかの差異があって、そこがちょっと大変だったっていうことなんですね。そうですね、だから2回こうカミングアウトしてるんですよ。でその男からニューハーフへ、ニューハーフから女へっていう段階でカミングアウトしてても、どっちも失敗してるんで。あ、そうだったんですね。そうですね、だいぶいじめられました、女になりたいって言って。そうなんですね、でそういった、辛い、大変な時期を、乗り越えられて、ニューハーフ の, そのお仕事は今は辞められて、今はどういったお仕事をされているんですか。先ほどちょっとお祝いのお話があったんですけど、ネタバレしてしまってた、ごめんなさいね、すいません、よく読み込めてなかった。これは、あ、そうですね、こちら焼き芋屋さんやってますよ。これうちで扱ってる芋けんぴです。超人気、すごい、そうなんですよ、これだいたいこれいつも売り切れます。わお、今日私特別にいただいてます。はい、ありがとうございます。そのお芋、焼き芋屋さんを、きっかけみたいなものは、あ、なんでしょう、アルバイトですかね。あ、そうだったんですね、人手がいないって言って実家で、あ、実家で、で今はご自身で、やってます。るんだ、私ね、なんか今年初めてリサさんとお会いをして、リサさんのチャンネルにね、お邪魔をして、あら、その節はどうもありがとうございました。本当に初めてお会いした時に、すごい驚いたんですよね。なんか当事者の方とあまりこう接点がなかったので、初めてぐらいの勢いになったんですね。で、リサさんって本当女性にしか見えなかったので、すごい驚いたんですよ。なんかこう努力とか工夫とかって、男だからこうとか女だからこうっていうのってあんまりなくないですか。なんか確かにその男からこう女になったわけですけども、なんかその例えばこうおしとやかにしなきゃとか、なんかこう女だからこうしなきゃみたいなのを私はあんまり考えてないんですよ。特にそのさっきちょっとお話ししたんですけど、ニューハーフ業界の時に自分のことをこう女だって思ってはいけないって育てられたので、あんたは男なんやみたいなんで育てられたので、なんか それをずっと引きずってる部分もあるんですけど、あんまりなんかその女だからこうだみたいなのはあんまりこう考えてないし、そういう経験をしてきてないので、あんま男自体と変わってないんですよ。あ、そうなんですね、はい、なんかそうですね、私逆に私なんかはこう女性はこうあるべきみたいなのにとらわれすぎてて、こう女性らしい振る舞い方とか、もう多分やりすぎたりとかしていて、で今お話聞いたら、リサさんは、リサさんとして生きてきて、それがなんか私はそれをリサさんの今の姿を見てすごい女性らしさを感じるっていうのは、本当に何だろうな、真のっていうか
まあ、女性なんだなって神聖ってことですかね、うん、神聖男だった時も今こうやって生きる自分もニューハーフやった時の自分も全部同じ自分なんですよね。でやっぱりだからなんていうのかな、結局その性別っていうか属性っていうかそういうものとして生きるんじゃなくて、あもちろん女は女ですよ、だけどそのそういう風なものを全面に生きるんじゃなくて結局もっと自分として生きないと多分いつかつまずくなって、いつかじゃない、だいたいやっぱりどこかで絶対つまずくなっていうのはずっと経験してきて、だからこういう風になってますね。だから全くないわけじゃないですよ。あ、そうなんですね。うん、でそのなんだろう、雰囲気とか見た目以外にも、まあ、声がすごい女性だなと思って。声ですか、はい、うん、なんかその私は自分でこうボイストレーニングとかをすごいやってきたんですけど、うん、女性の声にしか聞こえないそのリサさんの声っていうのは、なんかこう、まあ、これからねそのトランスで女性の声を出したいっていう方も多くいらっしゃると思うんですけど、はい、実際今ボイストレーニングもされていらっしゃるんですね、教える、はい、リサさんのその今の声をこう作ったなんていうの努力とか工夫っていうのはどんなことをされてきたんですか。まあ、ずっと土台はやってきましたよね。もともと劇団員なんで、発声練習とか基礎的なことはずっとやってます。で、そこ大事だと思うんですよね、やっぱり。でただそれやってただけだったら何も変わらないんで、今私のこの声ってね、どれぐらいの高さだと思います？え、それはキーってことか？キー。そのキーとかよくわかんないんだけど、うん、じゃあんまり高くないんですよ。あ、そうなんだ。私ね、普通の声が 214Hz やったっけ。たまたま昨日ちょっと喉の調子悪くなって病院行って測ってもらったんですよね。で、そしたら214、思ったより低かったと思って。ボイストレーニングする際に気をつけなきゃなっていつも思ってるのは、なんか私もそうだったんですけど、男の自分やから声が低い、だから高く喋らなきゃみたいな、それが結構思い込みなんだなっていうのがあって、結局高く喋ってもやっぱりそれだけじゃダメなわけで、で抑揚とかなんですよね。うん、なんか抑揚とか結構そっちが大事なのかなっていうのは私は思っていて、あとイントネーションとか、うん、まあもちろんちょっと普段より声を高めにするのは大事ですよ。私長く迷子になった末考えたというか行き着いたのが真似をすることなんですよ。真似、うん、実際その女性が喋ってる喋り方ですね、うん、声っていうよりも喋り方の真似、うんうん、はい、ね、なんか私女性の漫才師さん結構こう早口でまくし立てるように喋る風な方とかいらっしゃるじゃないですか、はい、特定して誰とは言わないですけど、誰っていうのはないですけど、でそういう方の喋り方を結構なんか自分に落とし込んで今みたいなこんな喋り方ですね、でやってます、はい、じゃあそうか、その工夫とか努力っていうのはそのキーっていうことよりもイントネーションとか抑揚とか、うん、あとちょっと真似をするっていうところを工夫されて、ね、今のこの、うん、はい、女性にしか聞こえない話し方というか、うん、はい、が作られてるっていうことなんですね。そうですね、ありがとうございます、はい、では最後にこれから女性化しようとしている方や今実際ね移行中の方々に何かこうメッセージとかお願いできますでしょうか。例えばよくね今インターネットとかのツイッターとかね、トランスジェンダー女性に対して結構今当たりきついんですよね。でそういう風なひどいコメントとかあるんですけど、でその中にまた同じ当事者をですね、なんかなんだろう、男にしか見えないようなやつは男に戻ってしまえとか心ない言葉が飛び交ってるんですけど、実際問題ね、そんなことないです。みんななんかそういう時期っていうのをクリアというか歩いてきてるんですよ。私もそうです。私なんかニューハーフになったばっかりの時ももうお客さんに来るたびに
俺は男と喋りに来たんちゃうねんって言って、ニューハーフと喋りに来たんや、どっか行ってくれって言われたりとか、やっぱりその私あの吉本新喜劇のですね元座長の今は違うと思うんですけど吉田博さんにそっくりやったんですよ、金髪で。でお前あれやろ、吉田博そっくりやねんから眉毛ボンせえやみたいな言われたりとかね、あのそういう風にあの言われてきました。で、あの友達に、まあ、友達が自分の友達にニューハーフがいいねんみたいな、連れてくるわって言って、なんかそういう過程でその友達の友達に私紹介されたことあるんですけど、その時その友達の友達に言われたのが、ただの男やないかみたいな、なんやねんこいつしょうもねみたいなこと言われたりとか、そういうのがずっと生きてきてます。私も今こうやって女性として生きてますけども、そういう時期はあったんですね。でだからみんなそうなんですよ。だからそういう時期を経ているので、移行中の方で今自分自身がなんかその例えば周りから心ないことを言われたり、そのインターネットの中でそういうことを言われてこう傷ついたり心折られたりみたいな、そんな気持ちに、まあ、なったとしても大丈夫です。大丈夫ですよ。みんな通る道なんで、あまりそんな心配しないで、そういう声っていうのはあんまり意識する必要ないもんなんで、もう気にせずどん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 自分が思うように性別移行していってください。で、中にそのね、性別移行をするトランスジェンダーとか、まあ、広い意味でのトランスジェンダーはこうであるみたいなことっていうのはないです。人それぞれそれぞれの人生があるんで、あって10人問いろなんですよ。それってもうトランスジェンダーとか男とか女関係なくみんなそうじゃないですか。男ってこうとかないじゃないですか、女もそうじゃないですか、それと一緒なんですよ。だから誰々さんは手術をした、自分はしてない、だから自分は偽物だとかそんな全くないんで、自分自身こうありたいってもの、それを信じて生きてください。ダイナチャンネル、今日も最後までご覧いただきありがとうございます。リサさんがやっている YouTube チャンネル概要欄に貼っとくので、ぜひチェックお願いします。やってよほんまに見てな。そしてコメントなども書いていただけると嬉しいです。チャンネル登録をしていただけるとさらに嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。